中日、立浪監督、技術より気持ち。柳の投球は、先に点をやってはいけないのはわかるけど、至急でテンポが崩れることが多い。思い切っていかないと。確かに柳の時に点を取れていないのはあるけど、リズムもある。反省してほしい。技術より気持ちの部分。それしかないんじゃないですか。小曽川、ビシエドの至急は、大丈夫です。体強いので大丈夫です。気持ちだよ気持ちだよ。技術より筋トレやろ。そう座ってくさ。立浪の采配の技術はどうなんだよ。技術が持ち味の柳だからってことやろ。柳は中日に残っても地獄横浜に出て行っても地獄でもうどうしようもないやん。マスコミと何時向けのコメントやろ。裏ではちゃんと分析して対策してる。立浪が言ったわけでなく記者の誘導尋問やん。なんで違うなら違うで否定しないんですかね。立浪、ここに来てしっかり数年越しの伏線回収したな。大谷、気持ちは言い訳、パワーとテクニックを上げろ。やっぱり大谷って神だわ。気持ちが入ってないので2軍。PL 魂のここがすごい。足りないのは練習やろ。立浪、他球団より練習してる自信ある。戦う顔や。